皆様こんにちは、南野陽子です。南野陽子ザ・ベスト10コレクションディスク2の映像をご覧ください。ハイカラさんとか吐息でネットなんかは割とこう2ヶ月ぐらい7週8週とか、まあそういう長くこう出演させてもらった曲でもあるので、こう衣装も、同じのよりやっぱりもっと喜んでもらうためにはちょっと色違いでも変えなきゃねみたいな感じだったり、袴姿なんかでもこうお着物の柄、そういったものも前回とは違うのにしたいなみたいなので、こういろいろ工夫を凝らしてた曲だと思います。はい。衣装に関して言うと、ディスク1にも入っていた楽園のドアから自分でこうデザインとかそういうのをさせてもらっていたんですけれども、まあだからこう衣装に関してはこう割と1枚、ディスク2の最初のパンドラの恋人なんかも自分でこう車の中でデザイン画を描いて、スタッフさんに作ってもらったっていうのもすごい思い出しますし、あとパンドラの恋人で言えば、3色作ったんです。白いのと紺色と黄緑色で、黄緑色で出た時に歌ってるシーンが白黒映像にスタッフの人が凝ってくれて白黒映像だったんで、幻の黄緑衣装だったっていうか、ベスト10の底でしか着てない、他の歌番組とかでも着てなくて、ベスト10用に黄緑作ったのに白黒だから何色かわからない。まあその辺もチェックしていただければと思ってます。でもゲートね、鏡のゲートを出てきたとこをちらっとだけ黄緑が感じられます。はい。はい、ベスト10はこう生放送の番組で、その日どうしても都合がつかないっていう人なんかは中継があったんですね。で、私はドラマの撮影をしている時に、ちょっとだけ時間くださいって言って、ザ・ベスト10の、中継が入って、みんなの前で、そのドラマのセットなんかで歌うとか、なんかそういうふうなこともあったりとかで、ディスク2はその辺とかもこうね、あったりするし、実際ちょっとこう忙しくなってくると、私は体調を壊してしまって、ずっと病院からこう入院先からテレビ局に来て歌うとか、まあちょっとそういう頃もあるので、その辺の、ちょっとこの日体調悪いかなっていうのも入ってたりするし、もう元気になったなっていうのも、こう、毎週毎週ランクインだと、なんかその辺のこう体重の変化みたいなのも見えたりするし、なんかちょっと疲れてたな、疲れてないな、みたいなのももう見えたりするんで、
そういう変化を見るのも他ではなかなかないことなので、そう、他だときっと、まあ、ドラマなんかはちゃんと整えた風に見えるように表現をすることが多いんですけれども、とにかく今を伝えたいという番組だったんで、もうそのしんどくても構わないからとか、そういう感じで、とにかく今の南野さんそのままでみたいな感じで言われていたので、はい。今日は朝から TBS の方にも南野さんの健康を気遣うファンの皆さんからたくさんお電話を頂戴しましたが、南野さんこうしてご登場くださいました。今週第3位に初登場、南野陽子さんです。吐息でネット。ザ・ベストテンの中継も、日本のドラマのセットとかだけじゃなく、ちょうど南野さんは今海外とかハワイに行っていますとか、今日はバハマからですみたいな、そういう中継もあって、皆さんにその海外の映像を見ていただくことも、まあその当時そんなに海外の映像をね届けられる番組もなかったと思います。今でこそ、こういろいろ旅番組とかでもありますけれども、そんなにもなかったので、あ、今その国はそんななんですねって、徹子さんの、レポートというか、そういういろいろこう皆さんにも、こう教えてもらう時間というか、はい。なんで、そうですね、ご褒美的な、そう、本当なんかちょっとご褒美的な、のんびりしている私のちょっとプライベート素が見えるような、こうハワイの街の中を歩くとか、バハマの砂浜の上を歩いて、スタッフとこうからかっている水とかね、パシャパシャみたいな、そういうのも感じてもらえるのかなと思いますけれども、うん、懐かしいですね。はい、いい時代でした、80年代後半。はい。その唇でまばゆい一瞬を止めて、夏をプリズム色に胸に焼き付けて、私はもう言ったら本当に皆さんに申し訳ないし怒られちゃうと思うんですけれども、女優の仕事をやってる時も歌手の仕事をやってる時も、その当時はどっちとも自分は思えなくて、なんか女優の卵とか歌手志望の女の子とか、なんかそういうような感じでいたので、どっちもなんか居場所、どっぷり居場所じゃないというか。見学させてもらってるみたいな、そんな感じでスタジオにいたりしたんですけれども、でも、そうは言ってても、まあディスク2の頃になると、随分ちょっとこう、その場にいることが許されるというか、馴染んできて、表情なんかは、ディスク1に比べると、だいぶこう、ほどけて、笑顔なんかも大きくなってきたる。してると思います。そして中継なんかだと、そのドラマのスタッフっていうのはもう朝から晩までずっといるスタッフの、本当家族みたいな人たちの中で歌うので、なんかその照れくささみたいなものもあったり、あと、なんかこう、まあ生放送なので、そのスタッフさんとかもね、こう、応援してますよっていうのが、こう、後ろで映ってたりするんですけど、なんかそういう人たちに対して、せっかくテレビで映ってんだからいい顔してね、みたいな感じで、ちょっとなんか何？先輩とは違うけれども、私はこの場を何回か経験してるのよ、みたいな感じで、もうすでになんか堂々と、なんか、してるようなところも、
ここには収録されてるかなとは思うんですけれども、なんか今も喋りながらいろいろ思い出しますね。ディスク2の私はですね、やっぱりこう二十歳ぐらいちょうど成人式でハイカラさんを歌っていたりとか、まあそういう頃なんで、まあ女の子、女性なんかそういう変わり目のなんかこう青春時代がギュッと詰まった映像なんでね、その辺を見ていただくのも楽しいですし、袴、どうしても今でもそうですけど、着物となると割とコーディネートとか皆さんこう難しいななんて思われたりすると思うんですけれども、あ、こういうのとこういう袴合わせていいんだとか、なんかそういうのも見られたりもしますし、あとと同時に私ちょっと体調を崩したりとかする時期が吐息でネットの頃にはあったので、あ、だんだんちょっと痩せてきたな、あ、でも回復してちょっとポチャッとしてきたなとか、まあそういう変わり目も見ていただける。でバブルに差し掛かる、本当に世の中的にも私的にもなんかキラキラ、ギラギラしていた、そういうディスク2になってますんで、チェックしていただきたいと思います。